差し当たり響きのチェックと、出だしのリハーサルを終えて帰ってきました。この後またリハーサルするんですけど、自分は緊張しいなんで、もう服を着替えて本番の服になってリハーサルに行きます。なので、はい、ということで着替えてきました。なぜ着替えてリハーサルするかというのは、また本番に向けた気持ちの作り方みたいなことでお話ししたいなと思ってますが、最近はこういう、これ恩師にいただいたシャツなんですけど、これを気に入ってよく着ています。ちょっとしたこうプリーツ加工があります。ズボンは普通にユニクロです。で、靴お気に入りなんですけど、この激しい色なかなか普段使いではできない靴かなと思うんですけど、これすごい楽ですしね、ペダルも踏みやすいし、それでいて印象深い靴なんてよく履いています。時々本番終わった後に、この靴だけ写真撮らせてくださいって言われることがあります。なんで今日はその、ね、靴だけじゃなくて、僕とも一緒に写真を撮りたいと、お客さんが思ってくれるようないい演奏をすることが目標です。
ということで、通しのリハーサルを終えて帰ってきました。若干くたびれましたけど、まあいろんな箇所のこう音響というか響きも確認できて、なんとかうまくやれるんじゃないかなと思ってます。あと1時間ちょっと開演まであるので、お腹空いたんでなんか食べに行こうかなと思ってます。久しぶりのふるさとなんで、ふるさとらしいものを食べれたらいいなと思うんですけど、ちょっとあんまり時間がないんで、ゆっくり探したりはできないかなと思うんですけど、とりあえず行ってきます。尾道ラーメン食べて帰ってきました。いやー久しぶりで美味しかったです。僕にとってはもうほんとふるさとの味で、まあ、ラーメンといえばやっぱりこれかなみたいな感じのラーメンです。開演まであと30分少々なんですけど、いろんなタイプの、まあ、演奏家いると思うんですよね。例えばもう直前までこう楽譜見ながらこう指カタカタやってる人もいれば、僕はあの楽譜を見るともうすごい緊張してしまうので、いつもこう本を読んだりですね、まあ、スマホを見たり、ツイッターしたりしてます。今日は、藤沢周平さんのこの隠し剣っていうのを何回も読んでますけど持ってきたんで、まあ、これ読んでリラックスして、過ごそうかなと思ってます。開演5分前になったので、行ってこようと思います。若干ちょっと久しぶりでなんか緊張してお腹痛いなって感じですけど、まあなんとかなると思います。じゃあ頑張ってきます。はい、なんとか終わりました。トークの時はマスクつけて、演奏する時もマスク外してたんですけど、ダンテソナタはこれつけたまま弾いてしまって、皆さんを地獄にお連れしますと言って弾き始めたんですが、僕が危うく地獄送りにされるとこでした。地獄送り、なんとか最後までたどり着きました。じゃあ機械で今日は帰ります。